すいませんでした。ちょ、ゆうこ、あんた何やってんの。なんかつい謝っちゃったよ。いや、僕もびっくりしたよ。いきなり謝られたから。すいません。それで何かご用ですか。いやね、最近自販機の偽札事件が多くてね、怪しい人物とか見なかったかなと思って。みおちゃんどう。ここら辺あんまり通らないからね。目撃情報によると、犯人は赤いラインの入ったベージュのトートバッグ。んって、まさかそんな。何、この尋常じゃない反応。持ってるの、偽札持ってるの。いやいや、まさかね。もう冗談よしてよ。みなんで自らお縄にかかりに行ってるの。おいおい、持っているのか偽札。まさかどこからバレーボールが来てもいいように構えてるだけですよね、ミオちゃん。まあいいか。一応念のために二人ともカバンの中だけ見せて。はい、どうぞ。ほら、ミオちゃん。うわー、出しおった、偽札出しおった。終わった。まさか本当に持ってると。これで勘弁してください。これで勘弁してください。これ一枚だけか、偽札は。偽札じゃないです、リアルな賄賂です。言ってる意味がわからん。とにかくカバンを。なんで抵抗する。親戚のだから。このカバン親戚のだから。バカ野郎。小次郎、そこにおったか。生まれたてのようだぞ。